なんかその私的には今回の劇場は、うん、そのだいぶ普通のライブって思った印象でさ、いやそれ本当そうだと思う。はい、推し授業、今日のゲストは初出演のリコリさんです。よろしくお願いします。はい、お願いします。はい、お願いします。じゃあですね、早速なんですけど、今日のテーマ教えてください。はい、エオルワンマンライブ劇場アラートです。へい、ということでですね、はい、本日はシンガーソングライターレオルさん、もうこのチャンネルでめっちゃ扱ってますが、2年ぶりのワンマンライブ劇場アラートについて、実際に参戦したこの、私たち2人のね感想を交えながら、まあ、布教ついでにお話ししていきたいと思います。お願いします。お願いします。ま最初になんですけど、今回6公演ありまして、私は初日の名古屋公演だけ行けました。やっと行けました。で、リコリは？私は大阪と、はい、福岡に来ました。はい、だから私が1日目に行って、でリコリがその 2,3 公演目に行けたってことですね。うん、はいはいはい。まあ、というわけで、まあ、レオルのライブにね今回行けたよっていう人は、まあ、あの日のことをね思い返しながら聞いていただいたり、まあ、いろんな事情で今回行けなかったよっていう人も、まあ、どんな雰囲気だったのかっていうのを、まあ、当事者2人の目線ではありますが、ちょっとでも楽しんで味わっていただけたりすると幸いでございます。でですね、この動画を見ていただくにあたって初注意なんですけど、今収録日が2022年5月14日で、昨日ライブの千秋楽をね迎えたばっかりでございます。でさらにその新曲セキララが昨日ですね発表されたというか告知があって、トレーサーが出たばっかりで、私たちもまだフルを聞いてない状態で、ライブで聞いたきりっていう状態なので、かなり新曲についてはもうあやふやなままで喋ると思うんですけど、まあ、その辺はそういう状態だからだねっていうことで、ご了承ください。であと、まあ喋る内容すべて、まあちょっと私たちこれからヒートアップしていくと思うんですけどそう、まあ、全て一回のファンによる個人的な意見、感想、まあ、妄想などね、まあ、それでもいいよっていう方だけこのままご視聴お願いします。私もちょっとお願いしたいのが、はい、本当にこの時間だけでいいから、もうマジ私と友達になってください。だからもうそうだよねみたいな、まあわかるみたいな脳死したテンションで聞いてほしいですたまたま居合わせたレオル大好きな人たちっていう感じでね、そういうテンションでよろしくお願いします。はい、お願いします。はい、なんかその私的には今回の劇場は、うん、そのだいぶ普通のライブって思った印象でさ、いやそれ本当そうだと思う。そうだね、今までライブハウスのその箱っていう感じの箱でやってたライブが、お客さんの肩と肩が触れ合うようなその接触がなくなっただけみたいな、プラスまあ声がちょっと出せないけどみたいな感じだったから、ノリとしては本当に普通のスタンディングのライブっていう感じなんだよね。いや本当にそうだけんさ、なんか私その大阪が私にとっての初日だったんだけど、そうだね、大阪の時さ、もう大阪の時っていうかこの瀬取り的にもさ、うん、もう初めはもう本当に上げ曲ばっかりやんかそうだね、やけん私やべって思ったもん、私ワンちゃん今声出たかもしらんってマジ思った確かにっていうくらい声は出せないけど、それ以外の全身を使ってマジ楽しめるライブだった、うん、もうそれが本当に嬉しい。もうさっきも言ったけど、もうそれがもう嬉しいし、レオルちゃん自身もめちゃめちゃもう暴れてらっしゃって暴れてらっしゃった、あーもういいねこの感じってなった。そうだね、コロナ用のライブじゃなかったのが私も良かったなって思う。まあ、というわけでその前半のねセットリストがかなり熱いっていうかね、なんだっけ、13曲目までさもう MC なかったんだよね、確か。前半っていうのは前半第おかしいよねどこで区切るん、この幕までやっぱ切れるでいいのかな。そうね、1から8曲目までをちょっと仮に前半とするとして、で第6巻9曲目から13曲目までが、中盤で、MC 挟んで劇迫までアンコールまでが、まあ、終盤みたいなノリでいくとしましょうか、はいはいはい。まあ、一発目からまず新曲で来たんだけど、いや難しかった初めなんかさ一応さ全部さその曲が
追ってるからさ、うんうんうん、自分この曲知らんはずないみたいな感じで聞くけど、そうそう、どう考えても知らんくて、うんうん、あみたいな、あ新曲かみたいな感じになって、うんうん、マジねどこを見ればいいのかわからなかった。なんか曲も聞きたいし、うんうんうん、そのまず歌詞とかも知らんから映像も見たいし本人も見たいしみたいな、え待ってタリンタリンってなった確かにどこ見ていいのか、 なんか何を選べばいいのかわかんないよね。そう乗り方もこれどんな感じや、でもめっちゃ初っ端の曲やけんがめっちゃ上がってんなみたいな、うん、だけとりあえず手上げとこみたいな、わからんわからんってなって、分からん、でももう後半はもう諦めて、うん、もう衣装を見てたあーなるほどなるほどなるほど、そうね、もうなんか可愛すぎん、あの猫耳のツヤツヤのヘルメット、うん、ヘルメットなのかなあれ、なんなのか分かんないんだけどもう分からんけど、もうとりあえずあ猫可愛いツヤツヤって思いながらツヤツヤって言った。もう私もリコリと同じで、その知らない曲が来たから、うん、もう明らかに新曲だってのは分かったけど、うんうん、その相変わらずやっぱりあの人の曲はさ、もう何言ってるか分からんね、うん、うん、難しい難しいもう日本語ラップとかさ、そういうノリは分かるんだけど、うん、もう英語に聞こえるのよ、分かんなすぎて、うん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 、外国語みたいな。でその映像がかろうじてさ、一応まあ、 あのボカロのなんだろう歌詞の表示みたいに結構歌詞がね出てたんだけど、うんうん、それを見ても本当みたいないや分かる、なんかさ、だしさアップチューンだからさ、よりあの歌詞を見ながらじゃないと多分脳が理解しないっていうか、そうそうそう、一言一句、うんうんうん、そうなんだよ、ね、そうだからもうあって思っても諦めに入った、諦めっていうかもう今のあれでは私の身体能力を追いつかないから一個に絞ろうってなってあいや分かる分かる、そうなるんだよね。いや、うん、でもでその昨日ね、私たちの、今収録時点からすると昨日、積み木Pとの、まあ、コラボというか共作ですね、で、やるよっていう、えボカロとかであのフォニーとかを作ってらっしゃる、うん、プロデューサーさんなんですがね、もうこれが出てる頃には我々はもうメロディーが分かるぐらい多分聞き込んでると思うんですけどはい、まあ、え新曲をさライブでやるっていうのも多分初だよね。うん、初めてだと思う。あ、なんか多分、ね、かもそれが初っ端に来るなんて、そういや熱いなと思った。熱いね本当あのみんなの頭の上にハテナを作らせる天才だからね本当に。そう、え、何本当にそうなんか幾度となく慣れてるはずだったんだけど全然慣れない。そうだねそうだね、いやまあそんな感じでしたよ。まあちょっとね、うん、新曲のあれです話はもう我々はこれ以上できませんので、もうできない、もう終わったご勘弁ください、もう大変申し訳ない。はいはい、まあそんなでね、そのびっくりするオープニングで1曲目が終わったんですが、だから、はい、ちょっと待ってよ、あリコリは2曲目がその公演別でちょっと違う2曲目を聴けたから、うん、オーエドランブを聴けたんだね。はい、あいいじゃないですか。うん、いいね、どっちともいいねそう、私は名古屋だったんで、名古屋と仙台のセトリが2曲目はヨヨイココンでした。なんかそうヨヨイはねあれだったよ、やっぱタオルを振り回してみた私はうんうんうん、うん、振り回していいのか分かんなかったんだけど、だから、うん、何ですかそんな、タオルの半分ぐらいを振り回したわいや難しいよね、だってさタオルさ長いじゃん、長いだから私も折りたたむ、あそうそうそう、回すとしたらそう半分ぐらいに畳んでペシャンペシャンってさ、そうそうそう